はい、軽貨物運送業を展開しております合同会社おもてなし便代表社員の椎名義晴です。本日はですね、ご契約いただいた、平井さんのですね、インタビューをお送りしたいと思います。平井さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、年齢をお願いいたします。64です。64歳。はい、はい、前職または現職をお願いいたします。現職は、高齢者向けのお弁当の配達をしています。はい、高齢者向けのお弁当の配達をされているということですね。もうすでに、軽自動車での、まあ、経験者ということで、はいはい、よろしかったですね。はい、で某、丸系丸というところに所属したということですよね。はい、次にですね、ご契約前のお仕事環境や、まあ、生活環境でどんなことに悩んでいましたかという質問なんですが、まあ、ちょっと収入が低いということと、はい、それから、はい、まあ、宅配のお弁当なんで、高齢者向けなんで、いろいろ、まあ、気を使うと、特にね、そういう部分ではあります。なるほどですね。はい、まあ、収入という部分と、まあ、高齢者ということで、はい、まあ、いろんな部分でちょっと気遣いが絶えなかったということですかね。はい、はい、ありがとうございます。平井さんのインタビューはですね、まだまだ続くんですが、また次回、お楽しみください。はい、ということでですね、お仕事のご用命、ドライバーさんのご応募、私おもてなし便の携帯までお気軽によろしくお願いいたします。090-1996-4638、090-1996-4638、こちらまでよろしくお願いいたします。平井さん、じゃあまた次回よろしくお願いいたします。はい、どうもありがとうございました。